秋がやってきたら作りたい甘みの強いかぼちゃにベーコンのアクセントを効かせたとにかく濃厚なかぼちゃのクリームリゾット。かぼちゃの煮物に飽きた奥様におすすめです。甘くて重たいので今日はデザートはいりません。まずは冷蔵庫から玉ねぎを引っ張り出してきます。今回は2分の1個使用。縦に切り込みを入れてから向きを変えて横方向にも切り込みを入れます。あとはそのままカット。なんとなーくみじん切りにしておきましょう。次はかぼちゃをこのぐらい用意。スプーンを使って種をくり抜いておきましょう。そしたら皮を切り落としていきます。非常に硬いので手を切らないように留意しましょう。つるんつるんになったところでまたもや適当にカット。後で潰してしまうのでなんとなく切っておきます。均等に火が入るように大きさをある程度揃えておきましょう。次はベーコン。このぐらい使います。こちらも大雑把に小さめのダイス状にカットしておきます。整いました。鍋とフライパンを用意。フライパンにオリーブオイルをひいてベーコンをじっくりと炒めていきます。鍋には水を投入。弱火に落としてじっくりとカリッカリになるまで根気よく頑張りましょう。鍋底の焦げみたいなやつは旨味として再利用できるらしいです。嬉しい。お湯が沸いたら本だしとみりんをほんの少しずつ加えます。ベーコンは丸焦げになる前にフライパンから取り出しておきましょう。今日はどうもありがとう。ベーコンの旨味が残った油をそのまま利用して玉ねぎを炒めていきます。ある程度炒めて気が済んだらお米を投入。必ず洗う前の状態で加えましょう。お米の表面をしっかりと油でコーティングしておくことにより割れにくくなります。多分いつものやつで香り付け。アルコール分が煮切れたら簡易だしを投入。必ず熱々の状態で加えましょう。温度が下がってしまうとお米から粘り気が出るリスクが高まります。だしの中にかぼちゃを投入。通常根菜類は水から茹でることで煮崩れにくくなりますが、後で潰して使用するので沸騰したところへ加えてしまいます。お米を慣らしてから8分ほど待機。水位が低くなってきたらすかさず出汁を足して調整しておきましょう。柔らかくなったかぼちゃをフライパンに加えて優しく押しつぶしていきます。お米を潰すと粘り気が出てしまうためかぼちゃのことだけをストイックに潰しましょう。潰し終えたら一体化させていきます。出汁をちょろちょろ加えていますが、今年は一発で決められる男になるのが目標。しっかりと一体化できたら生クリームとお醤油、乳脂肪のコクと醤油の塩分と香りを加えて味わい深いリゾットを目指します。醤油に関しては入れすぎた感が否めませんが、もう後戻りはできないので涼しい顔で一体化。気が済んだら火を止めてバターと粉チーズ、ブラックペッパーで最終調整へ。あとはお好みの硬さに整えていきましょう。こんなもんでしょうか。お皿の上に100均のセルクル、そこへリゾットを投下。
ぐるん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 してから恐る恐る外します。そこへすっかり忘れかけていたベーコン、粉チーズ、ブラックペッパー、パセリを散らして完成。こんなもんでしょうか。先日飲みに行った帰りにお店の階段から転がり落ちたそうですが、記憶も体の痛みも一切ありませんでした。逆に心配です。かぼちゃと玉ねぎの甘みが強く、しっかりとした食べ応え。今日は頑張ったのでハイボールのご褒美。